プログラム1番ウェルカム花火。はじめに運営メンバーからお越しいただきました皆様へ歓迎の意を込めたウェルカム花火として7号玉一発をご用意いたしました。それではご覧ください。7号一発。皆様、本日はようこそお越しくださいました。最後までお楽しみください。続きまして、プログラム2番メッセージ花火を打ち上げます。皆様からお預かりしましたメッセージとともに花火を打ち上げてまいります。最初はちいすけさんからのメッセージです。いつもありがとうございます。続きまして牧野ゆうまさんからのメッセージです。エリカ、子供を11人作ってサッカーチームを作ろう。僕のパンツを洗ってください。結婚してください。ゆうまさんからエリカさんへの思いは伝わったでしょうか。お二人の幸せを心よりお祈り申し上げます。続きまして尺玉おにぎりさんからのメッセージです。会場にお越しの皆様へ万来。今年も残りわずかとなりました。花火で少しでも元気に明るい気持ちにさせてくれる機会を与えてくださった企画者様と堀内煙火店様に感謝申し上げます。ご近所からお越しの花火ファン様、陸や海を越えてお越しの熱狂的に花火が大好きな皆様と共に、気持ちとふるさとは一つ。本日最初の尺玉打ち上げ、尺玉ゴー。お待たせいたしました。続いてのメッセージは花火 A チーム様からのメッセージです。大好きな花火屋さんの花火を打ち上げること、それが私の夢でした。今日その夢が叶うこととなりました。今日は私にとって本当に最高の日です。田舎港堀内煙火店さん、いつも感動する花火をありがとうございます。これからも応援し続けます。
お待たせいたしました。最後のメッセージはイニシャル MS 様からのメッセージです。お世話になった方々に細々とですが感謝の気持ちを、また火薬のあるべき形が示せたらと思います。以上でメッセージ花火の打ち上げを終了いたします。メッセージ花火にご協賛いただきました皆様、誠にありがとうございました。